フェザーニュースキャスターの武藤あやめです。1月31日日曜日の全国の天気をお伝えします。北日本を中心に冬型の気圧配置が継続するため、北海道やまた東北の日本海側を中心に雪の降りやすい天気です。ただ徐々に東北の日本海側の雪は午後から止む時間が長くなりそうです。その他の東北の太平洋側から西日本の太平洋側にかけては広く日差しが届き穏やかな天気です。洗濯物の外干しや買い出しもはかどることができそうですね。そして沖縄は日差しが届き穏やかな空となりそうです。午後は雲が広がりますが天気の大きな崩れは心配ありません。晴れていてもにわか雨が心配なのが近畿の北部でしたり、また中部エリアです。朝のうちにわか雨の可能性があるので、早めのお出かけの際は折りたたみ傘があると安心です。気温を見ていきましょう。西日本や東日本の日差しが届くエリアでは日中は日差しのぬくもりも感じられます。ただ一日の寒暖差が大きいので体調管理は万全に行ってください。北海道は全道的に真冬日予想です。真冬の厳しい寒さが続くため防寒は万全に行ってください。では風邪予防指数も見ていきましょう。札幌、仙台、東京、新潟、那覇で警戒レベルとなっています。その他も広く注意レベルとなっています。一日の中の寒暖差、そして空気も乾燥しているため風邪などをひかないよう対策もしっかりと行っていきましょう。以上、全国の天気をお伝えしました。